맛있구만. 더운데 추워요. 알죠, 뭔지? 행복했습니다. 아, 저는 이게 무슨 저 뭐 요즘 AI 뭐 이런 거 있으니까 만들어 가지고 보는 거지. 아, 직접 보내시는 거구나. 지금 혼자 보내신 아니면 누가 계세요? 작년까지는 그냥 혼자 보냈다가 올해는 이제 한 분 더 오셔가지고 두 명이서 같이 국민을 다 불러가지고 국민들 개개인 핸드폰 번호를 입력하는 게 아니라 지난 문자를 작성해서 맞죠. 그것도 해소도 안 되죠, 사실.
ましたので、授業を始めていきます。すいません、今日はあの祝日であるというにもかかわらず授業があるわけですけど、昔はね、そんなことは全然なかったんですが、私学生の頃はですね。まあ、だからといって別に祝日にね、祝日にもかかわらず授業があって、ちゃんとこうやって皆さん参加してるので真面目だなと思います。始めさせていただきます。で、いつものように1時間ぐらい話して、で、それで、終わってから4時半から、小テストを皆さんに、いつものように学習支援システムで受けていただきたいと思ってますので、よろしくお願いします。今日は扱う条文というのは、6法ぜひ開けてほしいんですけど、民法というのは、レジュメの冒頭にも挙げましたけど、こちらの事案になります。まあ、この、鉄道会社というところが舞台になっております。法人は法令の規定に従い、景観その他の基本約款で定められた目的な範囲内において権利を有し義務を負うというふうになっています。同じように、まあ、権利や義務の主体になることが認められている団体です。で、団体であれば誰でも法人になれるわけではなくって、団体の中でも、まあ、それぞれですね、아니오늘영어수업듣는데저희영어신문으로수업한단말이에요근데오늘 BTS 가나왔어요그래서한국인인저한테막물어보는거예요그래서아저는몰랐습니다했어요Oh, yeah. 손톱이긁혔다안에도요플랭이탈리안드레싱오왜안열리니오케이잘먹겠습니다오우샤오우샤